君たちの足元には小さな虫の忍者虫忍たちが隠れているのだ。知ってた？虫虫忍忍虫忍忍虫の忍者だ虫忍忍草むら木の上いる忍忍隠れて忍んで虫忍忍。ここはテント忍のバーガーショップ。今日も虫忍たちで賑わっているぞ。あー、おいしい。いくらでも食べられる。そういえば、こないだバッタ忍と会ったとき。ねえねえ、黄色い雨って知ってる？なになに？初めて聞くわ。滑り台山のふもとで最近奇妙な雨が降るんだ。その雨は黄色くて、浴びたものは一生臭い匂いがついてしまうみたいだよ。やだ、怖い。ってね、って全然聞いてないし。ただでさえ体が重いのに、そんなに食べて大丈夫なの？そうでござる。いざという時に飛べなくなるでござるよ。大丈夫、俺この角があるし。やっぱりテントバーガーは美味しいでござるな。樹液シェイクも。あ、危ない。逃げろ。だから言ったでござる。早く滝で洗ってきて。今日も虫人の里は平和であった。にんにん。今日の虫人、蝶々人。自慢の大きな羽で華麗に宙を舞う虫人。バッタ人、足がとっても発達していて大ジャンプが得意。トンボ人、自由自在に空を飛ぶ飛行の達人。